今月7月お誕生日を迎えるという方のお名前を募集させていただきまして、それを今から読み上げます。なんとなんと予想を超える約80名の方が、エントリーをしてくださいまして、一気に名前を紹介して最後にハッピーバースデーの掛け声をみんなでかけてバースデー花火を打ち上げましょう。それじゃあいきますよ。7月3日原田優子さん、おめでとうございます。7月3日野田武さん、7月3日トム・クルーズさん、7月3日近藤真由さん、7月4日しげさん、7月5日鈴木努さん、7月5日中本浩二さん、7月5日小島隼人さん、7月5日柳沢美織さん、7月6日貝畑志穂さん、7月7日健奈子さん、健奈子さん、7月8日小林舞菜さん、7月8日富永直樹さん、7月9日平野源さん、7月12日本間梨沙さん、7月12日明石留美さん、7月13日理恵子さん、7月14日吉田恒則さん、7月14日佐藤奈々子さん、7月14日後藤達也さん、そして7月14日山浦葵さん、皆さんからメッセージ来てます。7月14日リオさん、7月14日児玉さやのさん、7月18日近藤真奈子さん、7月19日辻優さん、7月19日関根壮太さん、7月19日岡田真嗣さん、7月20日小林みどりさん、7月20日稲田真紀さん、7月20日土屋美穂さん、7月20日山田恵里奈さん、7月21日戸田千佐さん、7月21日佐藤朱里さん、7月21日高岡彩さん、7月21日荒みどりさん、7月21日柏潮蓮さん、7月21日沢口誠一さん、7月22日木内翔子さん、7月22日杉江紗理さん、7月22日山岡千尋さん、7月23日野口夢二さん、7月23日四本光大さん、7月23日松方弘樹さん、7月23日雪松秀樹さん、7月23日大野千恵子さん、7月23日遠藤恵子さん、7月23日森田あさみさん、7月23日小正さやさん、7月23日石山あさみさん、7月23日翔吾さん、7月23日鈴木まりなさん、7月23日時康隆也さん、7月23日杉野恭一さん、すがちゃん、7月23日浪川恵里子さん、7月23日高橋夏希さん、7月23日野口夢二さん、7月24日翔廃棄さん、7月25日植松涼子さん、7月25日卸有奈さん、7月25日シャックさん、7月26日 DJ 拓也 AKA 拓坊さん、7月26日北村美咲さん、7月27日鳴岡彩香さん、7月27日近藤理恵さん、7月27日七海力さん、7月28日材木座のチェリーこと朝倉隼人さん39歳、7月28日セルジオ越後さん、7月28日北川アスコアーちゃん、7月28日天野伊勢さん、7月30日美智子さん、7月30日山田真嗣さん、7月30日タイトさん、7月31日荒木龍吾さん、7月31日大一さん、7月31日細谷美咲さん、7月31日大金レオさん、7月19日に戻って東島由美子さん、
そして7月生まれの本田貴久さん、永田志穂美さん、泉萌子さん、高田良平さん、本田貴久さん、7月29日武井勤さん、7月22日山添佳奈さん、そして7月生まれ中村あずささんと、いやーもうこれだけまさかこんなにたくさんエントリーをいただくとは、主催者がもう思いませんで、本当にたくさんのメッセージありがとうございました。それではハッピーバースデーの歌を検閲ながらワンコーラス歌わせていただきます。以上の皆さん、ハッピーバースデー to you、 ハッピーバースデー to you、 ハッピーバースデー。7月生まれの鎌倉花火大会にお越しの皆さん、最後は皆さんご一緒に、はー